もご視聴ありがとうございます。泡盛好きのずんだもんです。泡盛が好きになったなこです。今回は沖縄の伝統産業の一つである泡盛産業の最終回にあたる3回目の解説になるよ。戦後から現在までの泡盛産業がどのようになっていったのかをぜひ最後まで見てほしいのだ。泡盛産業の歴史完結編、戦後の酒造業。前回までのあらすじ。1400年代に誕生した琉球王国は1609年の薩摩藩の琉球侵攻により事実上日本の支配下となったのだ。こうして薩摩藩は琉球から税金を取ったり商工貿易の利益を横取りしたりできるようになったよ。その後琉球王国が消滅し泡盛作りたい放題の泡盛戦国時代が始まったのだ。泡盛製造自由化の後本土と同じく酒税が適用されるようになり逆風が吹き荒れることになり冬の時代に入ったのだ。その後この苦難を乗り越えて泡盛は黒糖や紅型に並ぶ県の主要産業として成長発展したのだけど沖縄戦で壊滅的な打撃を受けて廃墟となった首里では泡盛作りが困難になったよ。沖縄戦の終結と米軍統治。沖縄戦の戦闘は1945年に終結し1972年の本土復帰までは米軍の統治下になったのだ。米軍政府は治安悪化の恐れから酒造りを禁止したのだけど密造酒造りが横行したんだ。この状況を見て米軍政府は公認の酒造所の必要性を認めて1946年に酒造工場の復活を認め官営工場として5カ所設置されたのだ。これで住民に向けてお酒が供給されるようになったのだけど供給不足で密造は減らなかったのだ。酒造の民営化。こうしたことから1949年になると酒造が民営化されたのだ。民間の酒造が認められたことで沖縄各地で酒造所の設立が相次いだよ。そして官営工場だった酒造所の4つについては民間の酒造所となったのだ。首里酒造所、回し酒造所、伊芸酒造所、羽地酒造所。ちなみにこの4つは現在も社名を変えて営業を継続しているのだ。現在の酒造所名は上から順に次のようになるのだ。崎本酒造、上村酒造、松藤、龍泉酒造。前編と中編で出てきた酒造だね。みんな戦後は酒造所だったんだね。新規申請したうち沖縄本島で98個、宮古で63個、八重山で44個に酒造免許が交付されたのだ。こんなにたくさんの酒造ができたんだね。そしてこの時期になると今も泡盛の原料であるタイ米の輸入が認められたのだ。泡盛の販売方法にも変化があったよ。戦前の泡盛は量り売りされていたのだけど戦後は1950年頃からビールやソース醤油の空き瓶を再利用してそれらに詰めて販売されるようになったのだ。泡盛の瓶詰めが始まると各酒造は自社製品に銘柄をつけるようになったんだ。だんだんと泡盛産業は活発になっていくのだけど1954年頃からは泡盛製造業の乱立乱売のため不況となるのだ。ウイスキーやブランデービールなどに人気が集まるようになり1960年代には酒造所の倒産が相次いだのだ。酒造所の数は1958年に118社あったのだけど1963年には85社に減少したよ。この頃酒造所の中には粗悪な泡盛を出荷するものもあり悪いイメージを定着させてしまったのだ。沖縄の本土復帰。復帰前の沖縄経済は現在と同じく観光が中心だったのだ。だから観光客を誘致したり米軍関係者の消費を促すために酒税は本土よりも低く設定されていたのだ。1972年になると沖縄が日本に返還されたよ。泡盛についてはいきなり本土の酒税法をそのまま適用すると沖縄の酒類産業だけでなく小売店や飲食店などの経営を圧迫してしまい沖縄経済の発展にも大きな影響を与えかねないという懸念から復帰特別措置により泡盛の酒税が軽減されたのだ。この酒税軽減は2023年、つまり令和5年まで継続されたのだけど令和6年以降は段階的に廃止となることが決まったのだ。泡盛の出荷量は沖縄が日本に復帰してだんだんと泡盛の品質が向上していくと出荷量も徐々に伸びていったのだ。2000年代になると九州沖縄サミットや
NHK 朝ドラ「ちゅらさん」で沖縄ブームが到来して、2004年には泡盛の出荷量は過去最高を記録したのだけど、2004年からは17年連続で出荷量が減少して、コロナ禍だった2021年はピーク時の半分以下にまで落ち込んだよ。その後のコロナ禍の影響と若年層のアルコール離れなどで泡盛の出荷量はさらに減少したのだ。泡盛にもコロナ禍の影響があったんだね。泡盛の酒税が軽減されてから現在に至るまでの詳しいことは別の動画で解説しているので、動画を確認してほしいのだ。戦後に起業した酒造所。ところで、戦後に起業した酒造所で現在まで継続しているところはどのくらいあるんだろう。現在は44社に組合があるのだけど、そのうち28社と1組合が戦後の1945年から沖縄の本土復帰の1972年までに創業を開始した酒造所なのだ。すごいね。半分以上が戦後の創業なんだね。1946年、山川酒造、宮里酒造所、池間酒造、1947年、上原酒造、1948年、泣き陣酒造、東酒造、伊平屋酒造所、米島酒造、沖の光酒造、徳山酒造、宮の花、多良川、中間酒造、1949年、女酒造所、金酒造、石川酒造所、重工酒造、伊是名酒造所、久米島の久米線、高峰酒造所、西福酒造、1950年、やんばる酒造、1951年、池原酒造、1952年、久米線酒造、波照間酒造所、1955年、八重線酒造、1958年、土南酒造、1961年、ヘリオス酒造、1971年、沖縄県酒造協同組合、令和からの泡盛産業。これから軽減税率がなくなっていくと、酒造所の廃業も発生したりするのかな。後継者不足もあるし、現在の数がずっと残り続けることはないと思うので、廃業したり M&A で生き残るんじゃないかな。すでに他の企業参加に入っているところとしては、先本酒造、女村にある観光施設の琉球村を運営する企業が経営難だった首里の先本酒造に資本参加したんだ。2020年には酒造の場所も琉球村に移転して泡盛作りを再開してるのだ。上原酒造、糸満市にある上原酒造は2021年に観光施設沖縄ワールドを運営する南砺に事業継承したのだ。そうなんだね、知らなかったよ。谷は沖縄県西原町にある泡盛酒造の石川酒造場はオリオングループ関連会社なのだ。そしてつい最近のことになるけど、2024年の2月には沖縄唯一の日本酒泡盛メーカーの大黒酒造が沖縄の総合酒類問屋の南東酒販と泡盛メーカーの西福酒造に事業継承したことが発表されたよ。ゆくゆくは石垣島で日本酒が製造されるのだ。いろいろ変わっていくんだね。これからも泡盛酒造から目が離せなくなるね。そうなのだ。澄んだもんはこれからも泡盛を飲みながら応援するのだ。ゆるゆる泡盛チャンネル。前編、中編、完結編と3回に分けて沖縄の泡盛産業の歴史を解説したのだけど、いかがでしたか。これからは軽減税率が変更になるなどいろいろなことがあるのだけど、どの酒造所さんも泡盛を作り続けてほしいのだ。このチャンネルでは沖縄県知事認証泡盛マイスターの呼称を持つチャンネル登録者が沖縄のお酒泡盛に関することを初心者にも分かりやすいようにこれからも配信していくので、このような動画を見逃したくない方はぜひ今のうちにチャンネル登録をしていって他の動画も見ていってほしいのだ。解説してほしい内容のリクエストもお待ちしています。ではまたゆるゆると解説するのだ。最後まで見てくれてありがとうございました。最後まで見てくれてありがとうなのだ。次の動画まで待っててくださいね。